はい、皆さん、こんにちは。ゼコです。それでは今回なんですけども、メルペイ後払いの支払い方法。7月からはメルペイ残高払いも可能になります。ということで、今回はですね、僕の動画でも何度か紹介してきたメルペイの後払いなんですけども、この支払い方法や設定を解説していきたいと思います。で、そもそも、なぜこのタイミングでメルペイの後払いのことをお伝えするかと言いますと、まあ、明日でメルペイのまるっと半額キャンペーンが終了します。そこで7月にはその請求がやってくるので、まあ、改めてということで動画にしました。それでは早速、後払いの支払い方法からお伝えしたいと思うんですけども、今回は支払い方法3つあります。コンビニ、銀行 ATM、口座振替ということで、口座振替の設定方法については以前動画で紹介したので、下の概要欄をチェックしてみてください。ちなみに、今口座振替の設定をしても支払いまで間に合わない可能性があるのでお気をつけください。で、今回は一番気軽にできるコンビニ払いをピックアップします。支払いが可能なコンビニはこちらですね。セブンイレブン、ローソン、ファミリーマート、ミニストップ、デイリーヤマザキ、セイコーマートということですね。やり方としてこちらですね、順番にお伝えすると、まず1番がメルペイをタップして、後払い履歴に入って、支払い方法を選択します。2番、支払い方法選択画面でコンビニ ATM 払いを選択して、3番、ご利用するコンビニ ATM を選択すると。そして4番、お客様番号を発行して、5番、選択したコンビニ ATM にて精算するというような流れですね。ここからは、コンビニによってやっぱ支払い方法というのがバラバラなので、例えばセブンイレブンの場合は、このような13桁の払い込み表番号が画面に表示されるので、払い込み表を表示するをタップすると、バーコードが記載されたページに移動するので、それを持ってレジで店員さんに見せて読み込んでもらえば支払うことができます。他にもローソンだったらロッピーを使ったり、ファミリーマートでしたら今回メルペイのクーポンを使う際にかなりお世話になったファミポートを使ったりします。ちなみに7月からはコンビニ、そして銀行 ATM 口座振替に続いて、なんとメルペイの残高払いも可能となってます。気をつけてほしいのは、これは6月のキャンペーンで使った分はメルペイの残高払いはできませんのでお気をつけください。で、一応メルペイの残高払いのやり方をお伝えすると、順番でいくとですね、1番メルペイを押して、後払い履歴に入って、支払い方法を選択します。で、2番支払い方法を選択した画面で、メルペイの残高払いをここで選択します。で、3番支払いを選択して精算完了というやり方なので、しかもすごいのは7月使った分からは、メルペイ残高払いでの精算に限り、精算時手数料の300円はかからないということでしたので、もしですね、今後メルペイの後払いを使いたいという方がいましたら、メルペイ残高払いを利用するのもいいと思います。最後に注意点なんですけども、ここ気をつけてほしいんですが、メルペイの画面で支払い方法を変更して、右の画面のメルペイ後払いに、なりっぱなしだと、次もメルペイで決済した時に、自動的に後払いになってしまうので、もしそれが嫌だなという人がいれば、メルペイの残高に戻しておくということを推奨しておきます。ということで今回はメルペイの後払いについて改めて動画にさせていただきました。下の概要欄にコンビニでの支払い方法、メルペイの残高払い、そして口座設定のリンクを貼ってますので、ぜひですね、チェックしてみてください。ということで本日はご視聴どうもありがとうございました。チャンネル登録、グッドボタンよろしくお願いいたします。